まあまだまだ自分の中ではまだまだっていうテーマ多いですけど、その中でもこうピッチに立ててる嬉しさっていうのがの方が大きいので、今日は相手も来てもらって、すごく楽しい時間を過ごしました。そうですね、久しぶりに、まあ、今ね、コロナで練習も入れない状況なので、自分のプレーしてる姿って、まあ、今日初めて多分見せたと思うので、まあ、皆さんも本当にやってるんだっていう風に見てもらったと思いますけど、まあ、これからもうちょっとコンディション上げて、戦えるように頑張っていきたいです。いや、まだまだですね。でもまあ戻る、どこまで戻れるかなっていうところもあるから、その 100% 戻るかどうかわからないですけど、まあ、その中でも今まだ50らへん50、60、まあ、ピッチに立てるレベルなので、はい、もうちょっと上げていきたいです。なんていうんですかね、ピークを持っていくところがちょっとそれぞれというかっていう難しさはある。オリンピックがあるのでちょっと難しさがあると思います。そこをピークに持っていく選手っていうのはもう体作れてると思うし、自分たちだったら私に関してはまだ45分しかやれてないとか、そういったまちまちなので、まあ、そういった中でも一緒にやる時間っていうのを大事にして、合わせて戦っていくべきなのかなと思ってます。そうですね、まあ、その33番のユニフォームを着てピッチに立てるかどうかもまだこれからこの、ね、チーム内の争いっていうところあると思うので、まあ、そこに向けて頑張りたいなと思いますけど、まあ、母になりそれでもまあ負けたくない気持ちとかそういったところを、まあ、サッカーの原点ですけど、負けたくない気持ちとかそういったところはプレーに出してしっかりやりたいなと思ってます。息子さんとのイメージを楽しみにしてはい、頑張ります。ありがとうございます。ありがとうございます。